はい、やっとパンのレビューができるようになりました。実際に今ね、午後2時ぐらいなんですけども、パリ干しに行ってくるとパンがほとんど売り切れてて、まあ、あるもんだけをいただいてきたんですけども、その中でもね、焼きたてのクリームパンとアンパン、むちゃくちゃいい匂いするんですよ、うん、これがね、アンパンですね。こうやって袋に入ってて、ちょっとピンボケしてますね。こうですかね。はい、ほら、これもうね、焼きたてで柔らかい、すでに。これね、ちょっと割ってみましょうか。お、熱い。ほら、このあんがね、上質なやつが入ってます。いただきます。うん、うん、これね、甘さ控えめで、でもコクがある上品な味になっております。粒あんですね、うん、今出来たてで熱い。袋までいい匂いするっていうのと、これも出来たてなんですけど、クリームパンナちゃんね、おっとっとっと、ほら、トロトロのクリームが入ってますね。あちち、うん、本当は出来たてなんでね、むちゃくちゃ熱いですよ。もうほとんど9割ぐらい売り切れてますよ、午後になったら。朝からお客さんが詰めかけて、すごいですね。うん、うん、まあ私もね、すごいいい立地で店を何店舗もやってきましたけども、立地が良くてもオーナーが悪ければ人は詰めかけないですね。うん、これパリ干しのコーヒー、これもらっちゃいました。うん、であとこれでっかい食パン、ほら、高級食パンってなんかブームになったでしょ。すごいでかいですよ、これ。これ食べきんないよね、これはね、さすがに。ちょっとこれはお裾分けをしないといけないかな。ね。あともう一個ね、この、砂糖がまぶしてある、なんですかね、ツイストの丸いバージョンですかね。これもあの、クリームパンかアンパンだと思いますけども、まあ、お子さんの大好きな甘々パンですね。この3つぐらいしか今日は手に入りませんでした。でも、アンパン、焼きたてで熱い。あ、美味しい。うん。うん。ぜひね、福山市にお越しの際は、伊勢川のパリ干し。パリ干しさんに寄ってみてください。こう、ロゴがこうありますからね。うん。うん。うん。動画概要欄にも、昨日と一昨日撮った動画載せておきますんで、場所も分かりやすくご案内しておきます。その動画概要欄のやつでね、よろしくメカドック大鳥中学のやつはみんな行けみたいな感じでね。野口先生もいたわけですよ。